はい、どうも皆さんこんにちは、高ママです。本日は久しぶりの1週間コーデ秋バージョンということでですね、個人オーダーのものもだいぶ受け取り終わりましてというか、かなり新しいアイテム増えてきましたのでご紹介していこうと思っています。それでは早速ご覧いただきましょう。ではまず1日目からいきましょう。この時のスタイリングはデニムのこのカバーオールがメゾンマルシェラで、インナーが古着のニットですね。かなり古いニットなんですけども、30年代から50年代ぐらいだったかな確か。はい。でこのマルシェラのジャケットをパッと見た感じだと古着のカバーオールっぽいんですけども、実はこの袖の部分の切り替えがインサイドアウトっぽくなっていたりとか、であとはですね、この絶妙な色落ちが実はヴィンテージのカバーオールだとあんまりなかなかないようなすごい塩梅の色落ちをしているカバーオールなんですけども、でこのヴィンテージのニットね、ものすごくボロボロで背中と腕とあと首元がもう穴が開きまくってるんですけどね、このここまで大敗的な究極のボロと言っても過言ではないようなこちらのニットをあえて対比で合わせてみました。でそれに合わせたのは品のあるジョルジョアルマーニのスラックスとヴィンテージのカーボーイブーツでちょっと外しというかシャープな印象にしているのと、メガネもマルジェラ同士で、キレのいいスタイリングにしています。そして2日目、今回はですねブルートーンでまとめているんですけれども、今年の秋冬個人オーダーしていたクーキーズーのこのニットブルゾンが一番のまあ特徴な部分なんじゃないかなと思うんですけれども、このセーラーっぽいような形をした襟元はなんとも特徴的で、あとはこの大きめのボタンですね、これがなんともキュートでとてもこのアクセントになっているんじゃないかなと思っています。そしてですね、インナーはまだちょっと暑かったのでタンクトップにしていて、このドリスの、スタッツのデニムもまた同じように結構目を引くようなものになっているんですけれども、トゲトゲしいスタッツではなく丸みのあるスタッツなので、あまりこうそこまでパンクに振り切ったようなもんにはならないので意外と使いやすいです。可愛いものというかこういうニットには特に相性いいですね。で目元は IC ベルリン、これはもう説明不要ですね。過去の動画をいろいろ見てくだされば詳細が載ってます。でベルトは ST プロームという青山のお店のオリジナルのメッシュベルトです。このニットとの組み合わせがいいんですよね。そしてデイ3、今日はグレーワントーンでまとめているんですけれども、このベルトもなんともまあ特徴的というかかなりゴム太なベルトですね。ジャケットはジョルジオ・アルマーニの古着のジャケットで、インナーは梅田ニット、新潟のニットファクトリーですね。これかなりハイゲージで着やすいです。このグレーワントーンっていうところがまあこのスタイリングのポイントで、同じウールのジャケット、ウールのパンツでクーキーズーのこのベルトでちょっとこうなんて言うんでしょうね、少し遊びを加えていて、で白スニーカーでクリーンにしています。まあただ真っ白のピカピカな白スニーカーっていうよりかは少し味のあるものを使っているので、このグレートーンにはまあ馴染みがいいんじゃないかなっていうところと、あとはこのクリスタルのネックレス、これも陰ながら主役級というか、これすごく前からやってみたかったスタイリングですね。でアイバン7285の、乳白色のレンズで少しこうトーンをまとめているような感じです。はい、ではデイ4、今までやってなかったんじゃないかなこういったスタイリングは。ジャンプスーツを主に使っていてですね、そこにコーギーのニットで、品よくあんまりこうアメリカンな感じのキャッチーなポップな色を指すのではなく、あくまでこの英国の少し品のある、色を指しているっていうところがポイントなのと、あとは
今までのスタイリングでも使ってるんですけど、ジュエリーと時計でまたさらにこう格上げというか、でラフシモンズのブーツ、しかもこれ白っていうところで、またさらにこのジャンプスーツとのコントラストをつけています。はい、では5日目です。今回はですね、ブラウンのジョン・リンクスっていうブランドの、MA1 っぽいようなキルティングのジャケットが一番まあ主役ですかね。近づいてみるとですね、この特徴的な刺繍があるんですけれども、女性のこの、まあ、姿をね、刺繍しているデザインなんですが、極端に着丈が短いのも面白いです。でただ普通に MA1 にヘリーネックではなく、このデザイン性あるユニークなブルゾンにこのヘリーネックを合わせている、しかもこのシルク素材っていうところがポイントなのと、デニムは、ブラックデニムのフレアなので、ちょっとこうなんて言うんでしょうね、まあ、若々しさもありつつ、普通のストレートのデニムよりもなんとなくこう Y2K 感があるって言ったらいいんですかね、そんな風なことを意識してみました。メガネはローブというアメリカのサングラスですね。これすごく折りたためるんですよ。4分の1ぐらいにできます、これで。はい、続いてデイシックスです。これも今年すごくやってみたかったスタイリングで、このジャケットはもうずっと着ているナイスネスのジンジャーっていう、何年ぐらい前ですかね、4、5年ぐらい前から着ているジャケットになるんですけれども、中にこの仕込んでいる、この少しなんて言うんでしょう、シースルーのインナーはですね、クリンクルクリンクルクリンクルっていう、僕が最近よく買っているブランドですね。で中にさらにその黒の、メッシュのタンクトップを入れて、白よりも黒を使うことで、まあ、よりグッとね引き締まるというか、そしてさらにこのエルメスのブレッドでより引き締める、そんなことを意識しています。でリーバイスのフレアデニムでカジュアルダウンしているっていうところと、まあ、このバンズのねアナハイム、まあ、今年で年ね生産終了してしまうらしく、この、まあ、軽やかな感じというか、ややストリートなテイストも入れてみました。でアイウェアはブラン、このハバナっていうレンズの色がとても気に入っていて、最近よくかけてます。あっという間にデイセブンですね、最終日。今回は今までのテイストともまた全く異なる白クマちゃんのヒューベントのニットが主役です。もうこれ以外に主役がないんじゃないかっていうぐらい、ドドンとこの毛足が少し長めなね白クマちゃんがポイントになっていて、何も被んないのがちょっとあれかなと思って物足りなさを感じたので、アンデルセン・アンデルセンのニットキャップを被っています。でパンツは先ほどキルティングジャケットでも使っていたジョン・リンクスというブランドで、足元はアディダス、レザーなのでね、あんまりカジュアルすぎないようなというか、この女性同士ブランドの合わせた、女性デザイナーのブランド同士を合わせたスタイリングです。はい、ということでいかがだったでしょうか。まあ昔紹介してたものもあったんですけども、新しいアイテムが増えることでね、また違った見え方、新鮮なスタイリングに見えたんじゃないかなと思います。これ以外にもこういう服装ぜひなんか提案といったらあれですけど、見てもらいたいなっていうのがかなり多かったんですが、まあ一回この1週間分で、皆さんにね満足していただけたら嬉しいなと思っています。あとはお気に入りのスタイリングがありましたら、ぜひコメントに寄せてください。じゃあ今日はちょっとサクッとな感じですけども、以上で終わりにしたいと思います。本日もご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。さようなら。